こんにちは、花岡博士のバイオリンスクールです。今回は基本の和音を作曲家の意思であえて特殊な和音に変化させた大人な和音について解説してみます。これらの和音をちゃんと異常事態として扱って効果的に演奏すれば、聴いている人の気を引くことも衝撃を与えることもできます。これまでに勉強した基本的な和音では安心感や安定感を得ることができますが、この特殊な和音では普通ではないもの、例えば極度の緊張や不安、諦め、希望、強い意志など複雑な大人の感情を引き起こすことができます。音楽にドラマティックな要素を与えるために見過ごしてはならない重要な和音を紹介していきたいと思います。まずは6度の和音ですが、ドミナントとトニックの回で6度はトニックの一種であることには触れましたね。5度から1度に解決する場合は完全終止と言いましたが、5度から6度に解決する終わり方は偽終止と言います。基本的には1度に解決しますが、1度を予測している耳にとっては6度に解決すると裏切られた感じがしてあれってなりますよね。この効果を狙ったのが偽りの終止、偽終止です。実際は偽終止の場所をもし完全終止だったらどうなるか弾いてみます。次に偽終止にしたバージョンで弾いてみます。より分かりやすいように他のパートの和音を補って弾いてみます。次に偽終止にしたバージョンを弾いてみます。裏切られた感じがわかりますか？バイオリンの旋律は同じでも、それについている和音が変わるとここまで弾き方が変わるんです。完全終止は予想通りの進行なのでインテンポですが、偽終止は予想を裏切って明るい和音になった響きに十分に浸るために時間をかけて弾くと効果的です。今の例を聞いて分かった方もいるかもしれませんが、単調の場合の6度は長三和音になります。そして長調の時は逆に単三和音になります。つまり長調で全体が明るくても6度が出てくると一瞬陰りが見られ、単調で全体が暗くても6度が出てくると一瞬救いの光が見えるという効果があるんです。どうすればそのような表現ができるか、技術的な弾き方も解説していますので、実際のレッスンの様子を見てみましょう。レラ動詞、そこの小節のピアノの音が1拍目2拍目にあるけど、1拍目と2拍目の度数、和音の度数は何になるかな。まあその前がドがシャープだから D モールでいいよね。の D モールの何度、1拍目と2拍目、そう、1度で、その次のC フラットのところはそうだね、1、6で、単調の1度と6度は何三和音と何三和音になるかな。1度は単三和音だよね、単調だから。そうそうそう、単調の6度は必ず長三和音なんだよね。なので、6度に関しては単調と長調と長三単三が逆になるんだよね。だからそこはちょっと広がった感じになるので、6度の時は。ラドドシ、これもうちょっと広がった、感じが欲しいよね。で、ここもさっきと同じでピアノがいなくなるので、ピアノがいなくなるとこは自由にしていいところだから、で、これ多分6度に入るとこは待ってくれると思うんだよね、伴奏は。ちょっと遅くなってもいいから、そのレからラに行くのを急がないで、レラドシドシでこれが鳴るっていうのを意識して弾けるかな。一回その半音階からいきましょう。
6度になる瞬間っていうのはドを弾いてる時だから、ドをちょっと長めにしてドにビブラートをたくさんかける。ラドシファレドシっていう感じで、ドで変わったっていうのを強調しましょう。ちょっと長くしてね。もう一回お願いします。あ、今は、雰囲気良かったんだけど、ラで使いすぎてドの弓が足りなかったね、ちょっと。ラは、元はあんまり早く使うと弓なくなっちゃうから、ラはあんまり使わないでね。あ、そうそうそう、それはさっきの陽動みたいな感じで、レラドは体をこう、開く方向ね。ラドシファ。それで変わると思います、音が。あ、いいです、いいです。皆さんはナポリの和音をご存知ですか？これは単調の2度の根音が半音下げられた和音です。単調の2度というのはもともと単3度が2つ積み重ねられた減3和音なのですが、その根音が半音下げられることで長3和音になるため、広げられて明るい響きになったという感覚が感じられるのがナポリの和音なんです。実際に感じてみましょう。ナポリのところを普通の2度で弾いてみます。それがナポリになるとこうなります。空間の広がりが出て単調の中にも明るい光が差し込みますね。ナポリの和音を弾くときにもう一つ大切なことがあります。ナポリの和音を見つけたら、その和音を強調するだけでなく、半音下げられた音が主音に進むことを意識しなくてはいけません。ナポリで半音下げられるのは2度の根音、つまり音階の2番目の音ですが、半音下げられた音はさらに半音または全音下がって、いずれにしても主音へと進みます。主音へ帰結する引力を伴ったその下がる力を強い意志として感じれば力強い表現になるし、長3和音になり明るくなったというのを消化されたような感覚として受け取るなら、わざと圧力の少ないボーイングにするという表現も可能です。大切なのは本来の音が変化されたことを感じることです。ナポリも単調の6度と同じように単調の曲の中で救いが見出される瞬間を演出します。体の中から広がる空間の広さと温かさを存分に感じて表現しましょう。ではレッスンの中でナポリが出てきた例を見てみましょう。これは何の和音かわかる？少しファトレは刺繍音なので、ファレが刺繍音、非和声音で、ミが和声音ね。ソシミ、ここはデモールになっていて、そう、2度なんだけど、ミがフラットの2度ってわかる？習ったかな？ 2 度の根音が半音下がる。ナポリね。ナポリっていうのは根音が半音下がるから広くなるから、本当はみそ汁なんだけど、これが明るくなるってことね。普通の2度と比べると。それじゃなくて、広くなる。明るくなって広くなった感じ。あれに広がった感じになるね。5小節目からお願いします。あ、そうだね。もうちょっと弓を使ったらいいのかな、この。やっぱ明るく広がった感じってことは、密な弓じゃなくて、
弓の方がいいね、ナポリのところ。全球使っちゃっていいと思います。ファレミっていうメロディーをもう少し響かせようね。レラから。そうそうそう、そのぐらい。で、最後ファだけ残すことはできるかな。ファレミって聞こえるように、シとファを弾いてるんだけど、最後一瞬ファだけにする。いいね。そうするとメロディーがわかるね。メロディーと伴奏が分かれて聞こえるので。そうそう。1のところは良かったね。収まって。で、ナポリはやっぱり独特なので、ちょっと強調してね。強くっていうんじゃないけど、広く。弓を多くだね。ドミシソラ。いいです、いいです。ここからは5度のバリエーションを3つ紹介していきます。まずは原七の和音。これは単3度が3つ積み重ねられた和音で、単調の属句の根音が省略された時にできる和音ですが、サスペンス和音とも呼ばれる緊張感の高い衝撃的な和音です。もし属句の特徴である第9音が入っていなくて、属七の和音だったら耳なじみの良い自然な進行になりますが、9番目の音が入って原七の和音になるとどう変わるのか聞き比べてみましょう。もし属七だったら、属句の音が入ると、一気に緊張感が高まって強い表現をしたくなりますね。今のような表現は凝縮されてストレスがかかった状態を強調する強い弾き方で、原七の和音といえばこのような劇的な表現がよく知られているかもしれません。これは原七の和音を構成する3つの3度全てが単3度であるという、その圧縮されたような狭さに着目した表現です。もちろんこのように強く弾くことを必要とする原七の表現もありますが、今日は原七の最高音が単調の属句の9番目の音にあたるという、その距離感の方を意識した表現も紹介したいと思います。属句というのは音階の第5音、つまり属音の上に3度間隔で5つの音が積み上げられた和音で、この時一番下の音と一番上の音の音程の開きが9度になるので、属句という名前になっています。普通の3和音に比べて5つの音が積み重ねられた和音は、根音から第9音までの距離が遠いので、そのような遠近感を感じさせるような、地に足がついていないような弾き方が効果的な場合もあります。9度という音程はその遠い音程感覚から生まれる先ほどの地に足がついていないという不安定感に加えて、音が調和せずに2度でぶつかる不協和な響きから恐れの感情が引き起こされます。このような不安や恐れの表情は平面的な母音の中に表現することはできません。単3度という狭さを意識したストレスがかかった密な音、根音から第9音までの遠さを意識した重力がかからない弱くて細い音、その2つの真逆の演奏効果を生む表現を知っていることで、その場にふさわしい音の表情を選ぶことができるので、表現の幅が広がるようになるんです。属句が出てくるといつも強い表現で弾く演奏家はたくさんいます。そういう表現も間違いとは言い切れませんが、そもそも
強く弾く方法しか知らないためにそうなってしまっているケースが多いんです。それはとてももったいないことですよね。その発想しかない演奏家は他に選択肢がないので、属句が出てくるたびに一辺倒な強い演奏になってしまいます。遠近感を意識する弾き方を知っていれば、属句が出てきた時に自分のセンスで選ぶことができるんです。このパートでは遠近感を出すことで、その一音の中に奥行きと繊細な立体感が出てくるのを感じてもらいたいので、まず重さをかけた表現、その次に遠近感を意識した表現で弾いてみます。原七の和音だからといって必ずしも強く弾くわけではなく、逆に弱くすることでその強い不安や不安定さを表すこともあるということは知っておくと役に立つと思います。せっかく作曲者が原七の和音を書いていても何事もなかったように弾いてしまっては、そこにその音が置かれたことは無意味になってしまいます。原七を見つけたら瞬時に感じ取るセンサーが発動するように訓練していきましょう。それから弦5単七の和音、名前が難しいですが弦5度、つまり単3度が2つ積み重ねられた弦3和音の上に長3度を乗せたものです。一番下の音と一番上の音の音程は単7度になります。身体感覚でいうと両手をいっぱいに広げて背伸びをして深呼吸する時の感じです。この和音は長調の属句で高音が省略された時にできる和音なので、単調の属句の高音を省略した原七の和音と対比して弾き比べることが大切です。一番上が長3度になっているので、原七の和音と比べると長調の響きがするのがわかると思います。単調の属句だと長調の属句だと一つの音が半音低いか高いかだけでここまで印象が変わるんです。長3度の音程の広さを十分に表現できるとこの特徴が際立ちます。弦5単七の明るさも無視されてしまうことがありがちです。当たり前にその音が鳴っているのではなくて、選ばれてそこにあるということを感じましょう。それでは弦5単七の表現の仕方をレッスンしていますので見てみましょう。フォルテになったところの「あ」の「ラ」は何の和音の何番目の音かな？チェドゥアで5度の9番目。そう、5度の9番目だよね。だから5度の9番目、もし単調だったら原七になるけど、長調の属句は弦5単七がこの前やったのだね。だからこのファラは明るいラでいいんだよね。ファミファラソファミ。だから音程は明るくなるように気をつけて、ファラソファミ。ちょっとラが長くてもいいかな。その明るさを出すためには。そうだね、やっぱりラにビブラートでちょっと長めがいいね。ラ。暗い音程にならないように気をつけて。単3和音だからちょっと単調っぽいけど。ソレシシドシラシレドシレドシのところは F ドゥアの何度かわかるかな。3連符。属七、ファラド属七だとドミソシで
そう続七の音なんだけど、もう一個入ってるよね。ドミソシレレまで入ってるから、一個音をもう一個乗せたら、続七にさらに3度重ねると続九になるよね。そう、続九はわかるよね。だからドミソシレ、音が5個あったら続九だよね。音が4つで続七。で、このレは単調の続九だったらフラットのはずだから、レがナチュラルってことは、これ長調の特徴だから、ここも明るいレを弾かなきゃいけないよね。シシドシラシレドシレ、このレを長調になったのを意識して、もう一回じゃあクワジモデラートからその F ドアになったのが分かるように弾けるかな。あ、そう、レは明るいレになったね。そして最後にもう一つ5度の変化形で5度の第5音下方変異があります。耳を塞ぎたくなるような難しい名前ですが、簡単に言うとチロと睨むような和音です。音を聞いた方が分かりやすいと思うので弾いてみましょう。5度の和音の第5音、つまり音階の2番目の音が半音下げられた和音で、変化させる前の5度に比べると無理やりに力を加えられて音程を変化させられたような異様な力が生まれますね。まず普通の5度から1度に行く進行だとこうですが、5度の第5音下方変異から1度に進むと5度の第5音、つまり音階の2番目の音が半音下げられているので、その音が主音に向かって引き寄せられる引力が強くなりますね。その力を感じるためには、変化前の音と半音下げられた音を両方弾いてみて、その違いを感じるという練習が有効です。それではレッスンの中で弾き比べている様子をご覧ください。小節の間はずっとナポリで同じ和音で、次和音が変わるのは、6小節目だよね。だからこれ変わったのが分かるように弾きたいんだけど、これが今全部同じ重さになっちゃってるね。ミドラはこの前やった5度の第5音下方変異っていうのだから、2度よりも5度の方が大きくというか、強いよね、ドミナントだから。2度は広さはあるけど強さはないから、2度ナポリは。レミシソ、割とリラックスした感じだよね。これに対して5度は力がかかってるから。のところはやっぱりナポリとは違う音で弾かないといけないね。これが下方変異じゃなければミがナチュラルなんだよね。デモールだから本当はミがナチュラルで、両方弾いてみるとその効果がわかるね。一回じゃあミナチュラルで弾いてみようか。そうね、前から弾くとちょっと変だけど、じゃあミドラだけ比べようかな。で次フラットにしてみてね。その方が強い感じになるよね。それを出したいので、ミドラっていうのを、じゃあシソソミからつなげて。ミド、これはミドラ、今ミよりドの方が重いね。ミドラ
普通はこうなんだけど、ミドラだからミは強調してね。あ、いいですいいです。第5音下方変音の持つ強い意志は音を大きくとか強くなどで片付けられる表現ではありません。その音にかける執着の念が大切なんです。いかがでしたでしょうか。和声分析と聞くと頭で理解するというイメージがあるかもしれませんが、一番大切なことは心で感じることです。今の和音は心にしみるとか、この音を聞くと心が開けるとか、そういうことを感じる心の筋肉を使って音を受け取っていけるように、そのための補助として理論を使うということを忘れないでいただきたいと思います。